封じられし力よ、今こそ解放の時。避けられぬ。結末の前に神戸を垂れよ。もうすぐ終わりかしら。これで俺たちの勝ちだ。そうやって戦いたくなかったのに。不届き者。気をつけて。手出しはさせないわ。空虚へと回帰せる。そこだ。仕方ないから一緒にいてあげる。精霊の加護を。後悔しますよ。このだがうん、この程度か。禁断の魔法よ、全てを破壊せよ。頑張ってみるわ。そなたの限界を示してみよ。少しはやるこれが俺の正義だ。高速演習。困った子にはお仕置きね。おとなしくしてね。この剣運命すらも断ち切る。